チーンチーン電子レンジ。電子レンジはめんどくさい。入れてもいいものダメなもの。ラップするのかしないのか。ラップはしないがラップする。オレンジレンジ電子レンジ。アルミはアウトを爆発注意。卵をチンして爆弾になり。一口パク。校内爆発。こんなんなるなら言うといてえな。チーンチーン電子レンジ。電子レンジはめんどくさい。チンしたお皿があっちっちーで最後にぶちまける。チーン。